2008年5月8日9日、関羽学がやってきたのは徳島県を流れる旧吉野川。下流域から上流域までさまざまなシチュエーションをチェックしていく。食いました。こんなタイミングで食ったんだけどな。よっしゃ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 。ジャークして止めといた。そしたらルアー見えてたら一緒にこうついてきたところをここでドゥッてツイッチしたらパクッ。初日とは一転して最上流エリアへ移動。これね、流れのあるところを横に引かなきゃいけないときはね、糸をね太くすることが前提なんだけどね、こうこんぐらいのこういう穴でもあったらそういうとこ入れてった方が。おっしゃー、よかったです。イエス、いいよっと。ライトタックルってみんなね、周りを見てる感じだと結構緩めに設定してる人が多いんだけど、すげえ説明して釣ったの10年ぶりぐらいですね、おかっぱりで。ボトム変化を確実に把握するためジグヘッドワッキーからヘビーダウンショットリグに変更した関は、あれーみたいな釣るよこれも楽勝4畳オーバーでした。長いストレッチを攻めるにはあれこれルアーを変えずに一つのルアーで攻め通す方が実はバスキャッチへの近道。何早く何したと思ってんの俺3時20分で今回の企画です。はいはいはい、関羽学ぶのおかっぱりでいこう。お DVD 特別企画状況は水門でしょ。水門知ってます、この時期。知ってるくせに何年も本作ってて。知りません。田植えですよ、何個あると思ってんですか。水門